こんにちは、ジャパニーズアモのミサです。今日は久しぶりにおすすめの漫画を紹介します。前にも日本語を勉強するのにいい漫画を紹介する動画を作りました。その時は四つ葉と白熊カフェをおすすめしました。で、四つ葉との最新刊が久しぶりに出たので、四つ葉が好きな人はぜひ買ってください。特にこの最新刊は本当に良かったと思います。四つ葉ちゃんがすごく可愛かったです。東京に出かける話が入ってて、東京に行ったことがある人はあーここだーってわかると思います。で、四つ葉とも白熊カフェも可愛いし、日本語が簡単だしおすすめなんですけど、他にもたくさんおすすめの漫画があります。まず紹介したいのがつれづれチルドレンです。裏にローマ字でタイトルが書かれているんですけど、つれどれじゃなくてつれづれチルドレンです。発音するときはつれどれって言わないでください。つれづれチルドレンです。これはラブコメかな。よく漫画は少年漫画とか少女漫画とか、男の人向けか女の人向けかはっきりしてることが多いんですけど、これは男の人も女の人も子供も大人も楽しめると思います。私は1巻は ebook japan で無料で読めました。 ebook japan は ebook なので携帯で漫画が読めるサイトです。海外からも日本語で漫画が読めるのでおすすめです。で、サイトの登録は日本語でしなきゃいけません。だからそのサイトの登録がしやすいように、私がどうやって登録するか記事を書いたので、それも読んでみてください。漫画は普通小回りが結構作者によって違います。で、これはちょっと4コマみたいです。4コマはコマが4つあって縦に読んでいきます。普通の漫画はなんか横に読むことが多いんですけど、4コマは縦に読みます。だからこの漫画を読むときは縦に読んでください。で、4コマは普通4コマ目で終わるんですけど、これは4コマみたいだけど話が全部続いてます。で、大体漫画は主人公が1人とか2人ですね。ナルトだったらナルトが主人公で、サスケはまあ主人公に近いけど主人公じゃないですね。これは漫画に出てくるキャラクターがみんな主人公です。これはすごく面白いし、恋をしてる時の気まずさとか恥ずかしさとか全部入ってます。少女漫画は普通可愛い女の子がイケメンと付き合うだけみたいなことが多いですね。でもこれはブサイクなキャラクターもいるし、自分に自信がないキャラクターとか、いろんな性格のキャラクターがいて面白いです。で、日本語も簡単だしすごくおすすめです。四つ葉とも簡単だけど、四つ葉とは本当に会話が少ないから、もうちょっと会話が欲しいっていう人はこのシリーズおすすめです。一人香取先輩っていう面白いキャラクターがいて、このキャラクターの話し方はちょっと真似しない方がいいです。典型的なうぬぼれキャラです。自分がめっちゃかっこいいって分かってて、まあそれが面白いんですけど、で、なんか話し方も友達をローマ字で書いたり星をたくさん使ったりします。この漫画はアニメ化したらしくて、私はまだアニメを見てないんですけど、アニメが好きな人は漫画ももちろんおすすめです。で、次におすすめの漫画はからかい上手の高木さんです。この漫画は最初に出た時本当に好きでした。最近ちょっと集めなくなっちゃったんですけど、結構たくさん出てます。私が本当に面白いと思ったのは最初の3巻で、このタイトル通りこの女の子高木さんがすごくからかい上手で、この漫画を読んだら高木さんに惚れちゃうかも。私は本当に読んでて、あ、やばい、高木さんめっちゃ可愛い、惚れるって思ったぐらいです。こういう風にからかわれてみたいって思いました。これもラブコメで、これはこの2人が主人公です。日本語も簡単、これもアニメ化されたんですけど、個人的に
アニメがあんまり好きじゃなかったです。なんかペースが遅いかなって思いました。もちろん絵は綺麗だしいいんですけど、私は漫画をおすすめします。例えばこの漫画の最初の話は消しゴムについてです。最初の話で高木さんが西方くんに消しゴムを忘れたから貸してって言って、西方が高木さんに消しゴムを貸します。高木さんが次のシーンで西方の消しゴムのカバーを取って子供ねって言います。日本の学校では昔好きな人の名前を消しゴムに書いたら両思いになれるっていうのが流行ってて、よく女の子とかは自分の消しゴムに好きな男の子の名前を書いてそれにカバーをつけて隠していました。で、西方が貸した消しゴムを高木さんが見て笑っているから、西方はあれ俺なんか書いたっけってちょっと焦ります。その後いろいろ高木さんがもっと西方をからかったりして、まあこの説明を聞くより読んだ方が面白いです。だからこれもすごくおすすめです。読んでみてください。じゃあ次の動画ではもっと難しい漫画を紹介します。じゃあまたね、バイバイ。